関係ない曲を弾いておりますが、ミキティ。さあさあ、今日は皆さん忙しいのかな。忙しいのかな。もうね、だいぶね、季節の変わりね、ましたもんね。はい、ブラーディさん。ブラッティさん、こんばんは。どうも。もうちょっと待ってみますよね。今日3人ですよ。あ、それ1人そっちですか。ちょっと待って。それ違うよね。なんでこっちか。これ日が暮れると、だいぶね、気温がね、下がりますもんね。先月まで長袖でしたね、あなた。あ、そうそう。そうだったっけ。なんかいつもこの下に黒いの着てません？長袖を着てますね。今日いつもね。は腕が出てます。今日腕が出てますね。もうね。ちょっと季節はね。はい。もう短い袖で元気よくしたいと思いますね。ありがとうございます。これね。こんばんは。サミさんこんばんは。ブラッティさんはありがとうございます。じゃあ始めていきたいと思います。今日はね、ちょっとゆっくりめの曲からね、スタートしてまいりましょうかね。はい。あら、これなんか画面が残っちゃった。ほら。あら、本当だ。どうすんだこれは。使い方がよく分かっておりません。分かっておりませんね。消えた。今消えたよ。ほら、消えてるじゃん。今消したんですよね。すいません。大丈夫？配信はできてるよね。できてますよ。できてますよね。こんばんは。こんばんは。OK です。はい。あれ？あれ。あんまり色々吸いない方がいいかもね。はい、では今日この曲からお届けいたしましょう。いくちゃん。こんばんは。ちょっと今日新曲が多いんで、すみません。はい。頑張ります。まずこの曲でございますね。はい。Oh,
今日はね今日は「ウヒバイ」という曲からお届けいたしました。はいまあ、ほぼほぼピアノの弾き語りでございますね。そうですね。ウクレレはちょろちょろという感じでございましたけどもね、もう3月に入りましてね、ちょっと世界的にはね、なんでああなっちゃうんだろうと思っておりますけれども、毎日朝から晩までずっとね、テレビでも流れておりますけれどもね、なんでだろうなという話で、そうね。会う人とそんな話をねしておりますけれども、でもね、なんとかね、本当に解決してほしいけどね。でも今日はこの時間はね、またハワイアンで楽しんでいただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。こんばんは。はい、福ちゃんこんばんは。久しく会っておりませんが、福ちゃんとは私。そうですよね。いつもね、カフェのライブに来てくださってたんですけれども、ここのところちょっとお休みかな。言っちゃいけないのよ。福ちゃんは出ちゃいけない。でも今の季節忙しいのかな。そうかもしれないね。年度末ね、いろいろと。はい。まだね、まん延防止も続いておりますけれどもね、気をつけながらね、過ごしていただきたいと思いますね。じゃあ次の曲は何行こうかなと思っています。はい。ちょっと、はい。早いの？アイナハウに行ってみましょうか。はい。これはどっかでね演奏したんですよね。2016年って書いてるか4月だからちょうど地震。私も？そうだと思います。私も、そうあなたも。あんまり覚えてないんですよ。なんか地震があった年にちょうどですね、はい、地震の日に受けてたオファーがあったんですよ。だったかな。多分そこで演奏する予定の曲じゃなかったんだろうかと思います、ね。これ恵子姉さんのリクエストだったんでしょ。そう。で、Facebook ライブでね、いただいて、今日はバンドでお届けしたいと思います。私も歌わせていただきます。アイナハウです。はい。
アーイナハウ。アーイナハウ。これはワイプナさん、ね、ワイプナっていうグループ、男性3人グループすごいコーラスなんですよね。そうなんですよね。 3人4人いるとね、コーラスですごい。ね、あとこれ、1と2も、ね、全部違いますけど、2と3もだいぶ違うもんね。4人になるともうすごいね。はい、それでは、さてさて、ありがとうございますね。じゃあ、空音で花って言いましょうかね。これもちょっと新しめの、ね、私たちはね、やってる曲ですね。3月、今日は7日ですかね。早いね、あとやっちゃいますよね。今月は、あとカフェのライブが24日だったっけ。あ、その前に、佐賀でね、ちょっとカフェでライブとカニカペラとございます。はい、それではお届けしましょう。空音で花歌う。雲で
をお届けしました。これはどなたかご存知ですか？はい。弁4951。はい。これはこんばんは。こんばんは。ベンさん違うよね。ベンさんかも違うかな。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。あれなんですよね。Facebook はね、ほら、大体お名前ね、皆さんフルネームでわかるんですけどね。もう、この、なんて言うんでしょう、ペンネームとかハンドルネームかなわかるんですけどね、これになるとね、ちょっとわかんないですもんね。すいませんね。多分お知り合いの方だと思うんですよね。ちょっとなんか。ベンですって書いてある。あ、よかったよかったよかった。よかった。ベンさん、できたんですね。そうかそうか。ありがとうございました。それは。はい。もうね、この回数も20、もう何回目かな、26回目か7回目ぐらいなんですけど、もうほぼほぼ、コロナ禍の中でずっとね、配信、たまたまですけどね、配信始めたら、その時期が来て、でそれからね、ちょっとこう、やってますが、皆さんも本当にね、お付き合いいただいてありがとうございます。もうね。ベンさん、できた。よかったね。よかった。おめでとう。はい、皆さん拍手。ね、パチパチ送ってください。やればできる。最近SNS ね、でね、やってますもんね。ありがとうございますね。本当に。なんか無理やりね、見てねっつって。これってね。そう、こうやってするといいですよみたいな感じでね、やっております。はい、3月今日7日ですけども、今週のね、金曜日はね、11日で、東日本大震災からね、もう11年が経とうかというところですけれども、やっぱり毎年この時期に、なると、ね、いろんな、その時のことをなんかね、思い出したりもしますね。番組もあるしね。ずっと放送自粛といいますかね、テレビ番組ね、でしたね。当時はね、ポポポポーンっていうのがずっと流れてましたけどね、公共広告機構のね、もうコマーシャルばっかりずっと流れておりましたけれどね。でも10年経って、もう11年経つとね、一部ではほら、あそこ福島もね、ご自分の町に戻ることができるように、ね、なられてる方もいらっしゃるみたいだから、でもね、人間すごいねと思ってですね。で、今日ね、ナープはもう花は咲くという歌をね、ハワイ語ですけどもお届けしたいと思います。この時期にいつも歌いますね。そうですね。これナープはだから花々、もう花ってそもそもどんな意味なのかな。はい、じゃあ皆さんググってください。誰か教えて。ダメね、私たちね、ちゃんとお勉強しておかないと。はい。モーハラってでもなんかね。そう。モーハラロケライ。そうなんですよね。はい、多分優しさの込められた言葉だと思いますね。それではお届けいたします。ナープはモーハラです。Oh,
ね。まあどんなことがあってもこう花はね、植物は咲くもんね、強いもんね、本当。ほっといても咲いてくれるからね。人間もね、頑張らないといけないね、ということなのかな。はい、じゃあちょっとテンポの一曲に行きましょうかね。目鼻緒からいきましょうか。はい。合わせてなかったね、これね。そう、最後ジェンガみたいになりましたね。なんかすごいアレンジになっていきました。この曲何回やってもなんかちょっとうまくいかないんですよ。僕のせいですね。多分ね、毎回なんかね、歌うラインが違うというね。もうどうしましょうね。戦いながら私は歌っているんだよ。はい、これはまあライブのね醍醐味と言ってしまうとちょっと綺麗な感じになりますけれどね。またちょっとこれはね、詰めていきましょうね。そうしましたら何でしょう、メディアってみますか。はい。はい、これはジョシュ・タトビさんね。いつもね、結構歌ってますよね。最近は Facebook ライブでは結構ね歌ってますね。YouTube でも歌うかな。私初めてじゃないこれ。ここでご披露する。あ、そうかな。っていうか、そうかもしれない。配信するの。多分。かもです。去年12月にしたっきり。そうね。そう。ではお届けいたしましょう。何？演歌みたいな。メディアでございますね。
これ見てたらね、下からこうして見て睨んでるまっすぐね。ごめんなさい、最近眼鏡かけてまして、下からこう見てるというね。そうそうなんとか眼鏡っていうやつね。最近作ったんですよね。そうですね。はい。あ、ブルハティさん、ドラマチックな歌ですね。優しいエレピのフレーズで歌が浮き上がって聞こえました。そうか。これエレクトリックピアノの音ね。このですよね。そうなんだ。違う？今。もう普通に。普通か。エレクトリックはこれですね。なんか変な。普通のピアノですけど、でもこのキーボードの音がね。なんかそんな感じに歌いながら聞こえた。エレベだと思った。はい。聞き方かな。聞こえ方かな。はい、では、ワインメア行かないってみます？行ってみますか。行ってみますか。今日ナタリーさんの曲多めですかね。ちょっとね。大丈夫かな、今日合わせてない。行ってみよう。行ってみよう。やめ
緊張した。あ、いけるもんですね。結構ね。はい、40分ぐらいかな。はい。もうすぐね、4月ですね。もう先々、まだ1ヶ月。もう先々の話をね、すぐ今なんか、もうでも早いね。もうそればっかり言ってるけど。毎月言うんじゃない？そうかもな。そうかもな。もうほとんどやりましたよ。あとね、2曲ある。あ、そうなの？はい。じゃあカナニアを舞わなきゃね。はい。行きましょう。これも今日初めて。これ今日そうですね。今日初めてお披露これも目ね。恵子さんのリクエストで。舞わなきゃもね、いろいろね。そうね。大変ですね。自然とこうね共存していくっていうのはね難しいところもあるかもね。けどね。あまり皆さんご存知ないかもしれませんね。最近の曲かな。これ。そうですね。だからリクエストもらうまでは僕知らなかったこの曲はね。はい。では行ってみましょうか。はい。
だいぶこれが今日だいぶリハーサルしました。なかなかこう難しいねこれね。これもともとあれでしょ。でもピアノだけなんですよ。ピアノだけですね。ね。ベースがちょっとベースだけ入ってるみたい。あ、ベースだけね。そうかそうか。でウクレレをこうつけていくんですけど、テンションコード割とね多いっすよ。まあめっちゃ狭そうでもないですけど、ナインスとかね、あとなんだマイナーシックスとかなんかそういうのがいっぱい出てきちゃって。誰かピアノ弾いてくれないかなって感じです。私も。こういう時ってウクレレって音が4つしかないからなかなか難しいよね、取っていくのね。だからこうやっていくとピアノの方はずっとこう音が変わっていくんですけど、ウクレレはそれで音を拾っていくとずっと一緒っていうずっと同じ音出してるっていう感じになるところもありますね。でもなんとかこれはまたギターでもね、ちょっとギターになるとちょっとね、また雰囲気が変わってくるかもわかんないですが、お見事でございました。ありがとうございます。ほっとしましたよ。またの機会。またの機会にね、お届けしたいと思います。では、本編今日最後の曲かな。今日最後。はい。ケアナビューティーという曲ね。クアナの曲ですね。クアナトレスさんね。ナーパラバライの。はい。ヒーっていう感じのですけどもね。この間なんかこれフェイスブックで歌ったかもな、多分沙織さんもこれなんかフェイスブック上げてた。沙織さんはね、これレッスンでやったんですよ。わーすごい。レッスンでやったんですよ。なかなかこう、クアナトレスのね歌って、なんていうのかな、お行儀がいいという言い方はちょっと失礼かもしれませんけどね。ウクレレ、コード伴奏はね、そう難しいコード出てこない、できないので大丈夫。これもピアノがっつり入ってるもんね、もともとはね。じゃあ今日はねフルバージョンでお届けいたしましょう。ケアラビューティー。はい、
あ、違っちゃった。やっぱ私本番強いかも。最後お腹力入れたでしょ。入れた。いつも思います。伸ばすところ、力入れてるっていう感じです。はい、今夜もありがとうござはいい、ました。どうもありがとうございました。ちょっとずつ暖かくね、なってきております。またなんか外でいろいろね、やりたいなと思いますけれど、また皆様にお会いできますことをね、願っております。はいそれでは最後、ハワイアロハお届けしたいと思います。